配管内の液体や気体、粉体など流体を遮断するバルブ。中でもボールバルブはその構造や特徴から様々な分野で利用されています。久坂製作所は開発力と技術力でボールバルブの新しいフィールドを次々に切り開いています。久坂製作所は1942年の創業以来、70年以上にわたって独自で培ってきた技術と開発力をベースに、1951年には国内初の染色機、続いてプレート式熱交換機を開発、そして1958年ステンレス加工技術を生かして国内第1号のステンレス製ボールバルブを世に送り出しました。そこから久坂のボールバルブの歩みが始まります。以来開発を通して培われてきた久坂の流体の熱と圧力の制御技術と高度な製造技術を生かして、お客様の課題に取り組みながら様々な問題を解決、久坂ならではのボールバルブを生み出してきたのです。ボールバルブは貫通孔を設けたボールが回転することで流体を制御するバルブです。配管内径と同等の流路が得られるため流体抵抗が非常に小さく、また90度回転で開閉できるため操作性が良いという特徴を持っています。液体でも気体でも粉体でも、高粘度や高温高圧でも、厳しい条件に対応するボールバルブを生み出してきた久坂の開発スタッフ。久坂のボールバルブはさまざまなフィールドで活用されています。それはお客様が困っている課題を共に考え、問題の解決に役立つボールバルブを開発提供し続けてきたからです。やはり私が設計している中で一番気をつけていることは安全性というところになりますね。弊社で使用しているバルブというのは普通のバルブではなくて、やはり化学メーカーというところが多いところになってくるんで、近年やっぱり化学関係で大きな事故とかそういうところもありますんで、バルブ一つ取ってしてもガスが漏れてくるとかそういうところがあれば大きな災害につながってしまうということも考えられるので、そういうところを絶対漏れないようにというところに気をつけながら設計は行っています。お客さんの使用されている流体についても、それぞれいろいろな製造がありますので、やはりお客さんの話を一つ一つ伺った上で設計に反映させていくというのはとても重要なことだと思いますね。流体によっていろいろと製造が変わってくる部分があるんで、また流体が一層の粉体とかを使用されているものであっても、使用温度であったりとか圧力であったりとかバルブの口径であったりとか、そういうところでいろいろ一つ一つ変わってくるっていうのがあるんで、やはりお客さんの声を聞いた上で実際に試験と行えて、お客さんにも実際に見てもらいながら納得いただいた上で進めていくということがとても重要なことだと思います。久坂はお客様の問題をクリアするために部門を超えてさまざまな意見を交わし、課題の解決に取り組んでいます。開発改良された製品は製造部門で久坂のボールバルブとして形作られていきます。久坂のボールバルブは国内工場で熟練の製造スタッフの手によって加工、組み立て、検査を行い生産しています。優れた最新鋭設備の導入と受け継がれてきたステンレスの加工技術が高品質なものづくりを支えています。
旋盤や正面盤を使った熟練スタッフによる機械加工、すべての加工を1台の装置で加工できる効率加工機。加工品は厳しくチェックされます。各種 CNC 工作機械、ボール加工機などのボールバルブ専用の特殊加工機、ジャケット付きボールバルブやロングボンネットなどの溶接加工など、日下のボールバルブは熟練スタッフの技と最新のマシニングテクノロジーの融合によって生み出されます。まあ、一番難しいところは鉄やと加工熱による寸法変化が少ないんですけど、ステンレスは結構その熱を持ってしまうと、その熱が冷めた後と熱が持ってる時との寸法の変化が結構激しいんで、そこで寸法を指定されたとこに入れるっていう作業が結構難しいところです。基本的には同じ作業を繰り返していって、慣れっていうのもあるんですけど、資格を取っていくっていうのも結構あるんで、その中を通してその作業を通して、技術のアップを図っていってます。一応今機械加工の、普通旋盤の1級っていう技能を持ってるんで、それの特級を目指して今日々、精進してます。やっぱりいろんな加工に対応できる柔軟な知識も持ってますし、どんな時でも柔らかい対応をするんで、そこら辺がやっぱ知識の多さ、引き出しの多さやと思います。さまざまな製品がここで組み立てられていきます。ボールバルブの形が見えてきました。部品を含め国内の工場で加工し組み立てをする日下の国産品質が安全と信頼のベースとなっています。日下のボールバルブが高い品質を保っているのは厳しい品質管理システムにあります。ボールはボールバルブの性能を左右する重要なパーツです。そのため精度を維持管理することが重要です。バルブ本体の各寸法も厳しくチェックされます。自動ボールバルブには全数トレーサブル名板を取り付けています。70年以上にわたる技術力と品質へのこだわり、厳しいチェックの目に加えて、日下は独自の品質マネジメントシステムを運用。ISO 9001をはじめ各種の認証を取得しています。バルブをまず組み立てるところから始めまして、バルブ組み立て終わったものは機械で検査するんですけれども、もう全数検査してやっています。もう僕が検査した後はもう誰も見ないんで、もう絶対にミスをしないように、見逃しがないように、その傷とかも機械じゃ判断できない部分ももう自分で全部責任感を持って頑張っています。会社としてもうその品質的なことで事故を減らしていって、もう事故をゼロにしたいなと思っています。日下の数多くのボールバルブの中から主な製品をご紹介しましょう。まずは標準型フローティングボールバルブです。一般化学、石油化学、石油精製、そして製鉄、紙パルプ、電力、ガス、船舶、食品など広範囲にわたって使用されている日下の主力製品です。
最大 300A まで製造しています。ジャケット付きボールバルブはボールバルブ本体にジャケットを溶接、その内部に熱媒を流しバルブを保温することができます。常温では固体化してしまう流体などに使用されます。メタルタッチボールバルブは金属製のボールシートでシールするボールバルブです。 PTFE などの樹脂製ボールシートでは対応できない高温流体や摩耗性の高い粉体スラリーで使用されます。三方ボールバルブは T 字または L 字型のポート形状を持つボールが回転することで流体を分岐させることができます。1台のバルブで流体の分岐ができるため制御システムが簡素化できます。粉体空気輸送用の三方ボールバルブです。粉体を滞留させることなくスムーズに分岐させることができます。粉体専用として設計されており十分な肉厚と強度が確保されています。また各種装置専用のバルブや特定流体用バルブもラインナップしています。ひさかのボールバルブは世界水準、高品質な製品が認められ今では世界40カ国以上のさまざまな分野で活躍しています。ひさかで働くスタッフたちに共通して流れているのは真心というスピリッツ。それは創業以来のものづくりや納入する製品に込めた思いです。ごまかしや曖昧さのない真心ある製品を作ろう。そのためにお客様の声に耳を傾け営業から設計、製造、検査に至るまで一体となって製品に高度な技術、高い創造性が織り込まれていきます。それが日下品質なのです。